どうも、構図です。今回ですけども、倉野成美というかなり売れてるのにいつまでも事務所に移籍できないメンバーに法廷とかさんが思うこと動画のコメントを拾っていきます。はい、ということで、チャンネル登録と高評価ぜひお願いいたします。16件コメントいただいてますね。事務所移籍問題は難しいと思う。これはあれだね、その倉野ちゃんが事務所移籍がまだということの話、トークテーマ。前世紀のように引く手はまたならいろいろ選べるのでしょうが、今の AKB にはそこまでのものはありませんからね。よっぽどキャラと事務所の思いをかけちしないと成立しないでしょう。最近の成功例は武藤トムさんでしょうか。テレビを見ない高さは分かる。そう、テレビ見ねえんだよな。フォーティエイトグループ OG で今一番、そうなの、武藤トムそんな出てんの。何、天気予報士枠、何枠なんだ。ちょっとコメントで教えてほしいな。倉野ちゃん選抜ずっとやってて、最近アンレムの番組見てて分かることは、事務所に所属しないでいるぐらいが仕事的にちょうどいいのが分かる。アンレムの振り入れとかに全然参加できないところを見ると、 AKB の活動とやれてあと一つぐらいになるんやろ。正直何にそんな日数取られてるかと思うが、コンサートのレッスン、歌番組やラジオ、YouTube やら重なったら、アンレムのレッスンにもまともに参加できないようになるなら、アンレムみたいなユニット活動か俳優的な活動か一つ入れたらスケジュールパンパンになる時期。わざわざパンパンしたくないなら、事務所入らないからアンレムやれる余地があったんだ。すげえ分析。確か有利って AKB 卒業したら引退って言ってもそうなんだ。そんなこと言ってた気がする。でも大きい事務所ほど苦戦するのは確か、りんちゃんとか、同じ事務所内で仕事を貸してやっていくなら、まあね。でも、ホリプロ初めての当たりですけどね、岡部凛はね。多分、ホリプロにとっては。マジで。だって、板野と葛西捕まされて、宮崎美穂捕まされて、納豆エンデルとかやったけど、もう、踏んだり蹴ったりだったじゃないですか。ね。そう。でもそもそもさらに遡って大島舞とかだからな。まあ大島舞はまあちょこちょこね、出番あったかもしんないけど。でもなっていう。岡部凛ちゃんが一番なんか貢献度と将来的なその貢献してくれる度で言ったら高いと思いますよ、ホリプロにとって。だから太田プロがあれだもんな、前田、大島、指原とってんだもんな、強いよね。で、小木プロは小島、高見な、峯岸でしょ。だから小島春菜さんなんですよ。そう。だからなんかそのガチャでさ、一個は当たりを引いてるわけよ。太田プロと小木プロは。で、ホリプロは全部さ、なんかうまくいってなかったからさ、そんな中で、ね、ようやったよな。これ見ると、りんちゃんのホリプロはやっぱりすごいんだなと、卒業後を期待したいね。そう。だからそれこそだってさ、大島舞、板野、葛西、宮崎と来て、じゃあ誰取るか。で、岡部凛じゃなくて中井里香とか取ってたらもう大変だよ。ホリプロはもうずっとガチャでスーパーレアを引けないみたいな、そういう状況になっちゃうからね。誰かも言ってましたね。今、武藤トムさんが一番テレビ出る。何にも話題になら AKB 卒業してから成功するといいこと大変なんでしょうか。でもだから卒業後って意外なんだよな。川栄が女優で成功したみたいにさ、意外その AKB 時代の人気っていうのがイコールになんない場合があるよね。だから俺、この前、初めてさ、何テチがなんか、ドラマの、なんか主役級でなんか演技してるの見たテレビで。久々テレビ見たのよ。そしたらなんかテチっぽいなと思ったんだけど、なんか、テチかなぐらいで見てたらさ、テチだった。ああ、垢抜けたねーとか思って。誰のことを一番目にの時のさ、あの印象しかないからさ、ちょっとさ、こう、成長してさ、こう、女の子からこう女性みたいになってくるタイミングで、もう女性じゃん。もうあのテチは、もう今のテチは、テチさんじゃん。だからさ、それ考えるとすげえなと思ったわ。でもなんか演技上手調でしたけどね、上手調。なんか坂道出身の子の方が演技上手なんだろうかね。だって西野七瀬丸だってそうなんでしょ、なんか、物言わしてんでしょ。だからなんか七瀬丸はなんかずっと MV とかでさ、なんか病弱かいなくなるかみたいな役回り多くなかったっすか。なんかやっぱか弱き女の子ポジなんだろうかね。センターこそ経験してます。AKB の全ての企画ユニットに参加してる。現在の待遇、まあ、待遇はいいでしょうね。AKB 辞めるときまでに決める日。まあね。
そうなんだよね。いろんな理由あるでしょう。劇場公演してにこだわる。あー、で、蔵之ちゃん意外と劇場出んだもんね。うん。それはよりいいことだと思う。蔵之ちゃん太田プロに入るのでは。で、あ、そうなんだ。高島玲子に気に入られてんの、蔵之ちゃん。すげえじゃん。そうなの？高知昇の妻だっけ？高島玲子って違った？そうだよね。今離婚したんだっけ？どうだったっけ？すごいね。単純に移籍したら特に大きな不満がないのでしょう。今の活動にほぼ満足。ああ、なるほどね。バカットランドを普通に読みたの踊り。あ、だって僕、エイトオタクですから。知ってますって。はい。DH やりたいことはできるからじゃないの。ああ、なるほど、ね。DH のサラリーも、いくらぐらいもらって、もうアイドルの給料マジでわからん。なんか地下アイドルは給料しんどいっていうのはなんかわかるけど、AKB の子がいくらもらってるかわかんない。その AKB でも、その干されはなんか給料に匂わすじゃないですか。だからビビアンが十何万とかさ、なんかポロッと言ったりするけどさ、なんかその、選抜面いくら問題みたいな、なんか週刊誌で何千万みたいな出るじゃん。乃木坂の選抜何千万とか、AKB の選抜何千万みたいな、そんなもらえんだとか思いながらさ、ね。まあでも、もらったとしても割に合ってんのかな、みたいな。ね、だって握手会さ、だってゆい60何部売ってんじゃん。60何部でさ、じゃあ、なんだ？500枚上限だとして一部。3万枚ぐらい売ってんじゃん。3万枚ってやばくない？そしたらもう稼ぎがさ、それが1000円だと3000万とかじゃん。3000万で合ってる？ 3300万とか？そうだよね。3万に1000かけて3000万だよな。そうだよな。とかじゃん。って考えたらさ、1シングルでさ、その3、4000万稼げるってなったらさ、それは、じゃあ、年間に3回出しますとかだったらさ、1億近く稼げちゃうじゃん。しかもその、なんだ、売上から見たらその利益率が高いわけですよ。そのゆいゆいの人件費と、あとその、まあ、施設の、とかその何、応募のスケジュールのやつとかのシステムの費用とかあるんだろうけど、だからそのスタッフの人件費でどれだけ加算で取られてるか分かんないけど、原価はゆいゆいの稼働じゃん。だって考えたらさ、1億年間稼いでてさ、何割もらえるんだろうね。だってそれだけでもないじゃない、普通に。だからそこら辺は気になります。あの選抜メンバーさん、選抜メンバー経験者でなんか給与明細的な話ができる方、ぜひ僕のあのインスタかツイッターに DM ください。取材させてください。あの取材費払います。はい、いかがだったでしょうか。ぜひチャンネル登録、高評価、そしてコメントお待ちしております。ご視聴ありがとうございました。どうも、コーズです。今回ですけども、今月は満ちるという楽曲、ついにプロデュースいたしまして、楽曲プロデュースね、コーズアンダーグラウンドフューチャリングの、楽曲プロデュースは結構ね、曲数も出てきているんですけれども、まあ、今月は満ちる、これは指原莉乃さんが HKT メンバーに書き下ろした公演の、表題タイトルになっているわけですけれども、僕なりの解釈で歌詞を自ら書いてみました。全くサッシーのね、今月は満ちるとは全く別の楽曲になっていますが、まあ、王道アイドルソング調であるということは、似ています。なので、ぜひね、音源化されていない指原伝説の、今月は満ちるを思いながら、コーズアンダーグラウンドの今月は満ちる、ぜひ聴いてみてください。MV 公開中です。どうも、コーズです。私がプロデュースしたアイドルソング、ファーストシングル、先に好きと言えなくて、ついにリリースになりました。アイドルオタクかつ楽曲派の私が、実際にアイドルが歌ってみたら最高なんじゃないかという曲を作ってみました。ぜひ、各種配信サイト、そして MV は YouTube にて公開中。ぜひ、チェックお願いいたします。